はい、皆さんこんにちは、しなたんです。今回はこの前ご紹介したマックのクリスマスコフレを使ってクリスマスのデートメイクをしてみました。結構私いつもかっこいい系のメイクが多いのでなかなか新鮮な顔だとは思うんですけど、ちょっと今回挑戦してみました。ぜひぜひ参考にしてくれればなと思います。ではレッツゴー。今回は最近お気に入りのこのカラコンを使います。下地はなるべく中心あたりだけに塗るようなイメージで、あまり厚塗り感を出さずにナチュラルに仕上げます。ナチュラルに仕上げるんですが、クマとかは必ず隠していきます。そしたらこのリキッド状のハイライトで先にハイライトを仕込んでおきます。そうすると自然に鼻が高く見えると思います。そしてパウダーで押さえていきます。今回はちょっと柔らかい印象にしたかったので、マイマスカラをしました。続いてアイメイクに移ります。この一番明るいカラーをアイホールよりちょっと広めに塗っていきます。下まぶたにも全体的に入れていきます。そしてこのカラーをアイホール全体に塗っていきます。下まぶた1/2にも入れていきます。そしてこのカラーを目の際に入れていきます。そしたらこのカラーで境界線をぼかしていきます。またさっきのカラーを取って下まぶたの1/3に入れていきます。そして上まぶたと同様ぼかしていきます。そしてこのキラキラのアイシャドウを涙袋と上まぶたの中心にのせてから広げていきます。アイライナーは細めに少しだけ炎上させて描いていきます。マスカラはボリュームというよりかはロングのイメージしながら塗っていきます。下まつげにも薄めに塗っていきます。アイメイクはこんな感じです。チークはなるべく内側に丸めに入れていきます。リップはまず肌なじみがいいような色味を全体に塗っていって、もう少しインパクトが欲しかったのでこの赤色のリップをポンポンポンと重ねていきました。そしてキャンメイクのこのリップで潤いとちょっと深みを出していったら完成です。
な感じでクリスマスのデートメイク完成しました。とこういうメイクあんまりしないので、ちょっと似合ってるかどうかとかちょっと微妙なところなんですけど、今回はせっかくマックのクリスマスコフレを買ったということでクリスマスメイクをしてみました。デートメイクということだったので甘め系のメイクをしてみたんですけど、またクリスマス女子会の女子受けするようなメイクもやっていけたらなと思ってるので、ぜひぜひ楽しみにしておいてください。最後まで見てくれてありがとうございました。この動画が少しでも参考になってくれたら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ではバイバーイ。